でもね、俺まださ、一回だけやってないことがあって、その配信中にしこったことはないんだよね。あの、配信消し忘れて、あの、しこりかけてズボンまで脱いだことがあるんだけど、でもね、そこで一回その気づいちゃって、だから、本線までは行ってないかなっていう。無言でいいから顔だけ映してやってくれ。俺本当に、あの、俺、オナニーするときの、あの、なんだろうな、なんか、動画ちょっと撮ったことあるのね。俺どんな顔してんだろうみたいな。やっぱりさ、見てるときってさ、あの映像に釘付けになってるから、もう一心に AV 認めてるから、だから逆に俺は AV しか見てなくて、その AV で抜いてる俺の顔って誰が見るんだってなったときに、やっぱちょっと人は興味をそそられる。みんなも多分やったことあるんだけど、と思うんだけど、セルフハメ撮りって言うんだけど、これ。あの自分がオナニーしてる様を、あの外部的なカメラを使って撮り続けるみたいな。ないの？これセルフハメ撮りって言うんだけどさ。誰も傷つけないハメ撮り。傷つくのが自分だけで済むという、この、画期的なアイディア。まあ、それね、あれ、実家のパソコンだったからさ、もう、あの、データとかは多分そっちに行っちゃってるんでないんだけどさ。うん。だからそれを久しぶりにやってみるのも全然ありなのかもしれないな。うん。ていうか、ツイッチさ、普通に、リアルタイムで見てるのよりさ、あの、アーカイブの広告の量異常じゃない？あれなんなの？ 5 分おきぐらいに流れるんだけど。俺が見てるやつがそういう設定してんのかな？あのアーカイブの異常な広告量何なんだあれ。なんかレッドブル翼を授けるがね、本当に5分に1回流れるんだよ。しかも、なんか、あの、手下の広告2人ぐらい引っ提げて、3人1組ぐらいで来るんだよな。でもフワちゃん最近見なくなったからな。消しゴムマジックで消してやるのさ。そのフワちゃん自身が消される側になるとは、あの時の俺らは思いもしなかっただろうな。